レトロ車ファクトリーをご視聴いただきありがとうございます。以前、車体からエンジンを下ろしましたので、今回はトランスミッションの中を見ていきたいと思います。結構錆びがあり、どうなっているのか不安ですが、やっていきたいと思います。少し動画が長くなるかもしれませんが、最後までご視聴よろしくお願いします。
全部やるの。こういう状態じゃーってやって、またこれもおかしいんでじゃーってやって、これもじゃーってこう。もう動かんことになるから。